はい、こんにちは。はい、こんにちは。ロックマン X2 をやっていきましょうか。はい、今回は V カツの V ルームの機能を使って緑色背景にして、それをクロマキーで合成してロックマン X の画面と合わせています。ただ V カツは現時点では V カツの画面が一番上、アクティブになっていないと動かないので、何が動かないというかと、口が動かないんですね。一番上にしていれば口が動きます。それでやっています。ロックマン X の方はコントローラーでアクティブでなくても動いているので、これでやっていきます。V ルームの状態を調整した後、ヘッドセットを脱いでやっています。机の上に置いてキャリブレーションボタン連打して安定させてからという形ですね。では長くなりましたがやっていきましょう。動いてますよね。まあ体を動かすことはできないです。表情を動かすことはできます。はい、 X2 です。サージェスには隠れてもらってます。X2 は最初からダッシュできるんですね。おっと、はい、やっぱダッシュありきですよね、このゲーム。フェイスリグと違って頭とかは動かせないんですけど、やっぱり自分のキャラクター使えるってのは最高ですね。もう一発が気になってプレイがはい、ダッシュジャンプの壁切りで上がっていきましょう。慣れないとね。はい、早速ボスでしょうか。さっき背景にいたやつですね。おっと、ちょっと敵のゲージの減り方が半端ないですよね。まあ最初のボスって感じです。え、終わった？え、嘘、相手弱すぎ。やつが X なのか。なるほど、なかなかやりおるわい、やりおるわい。X2 も最高ですよ。あー懐かしい。というわけで頑張れば現状でも V カツとね、こうやって他ゲームを組み合わせてやることもできなくもないということが分かりました。だからみんな V カツしよう。じゃあ
バイバーイ。